So, herzlich willkommen wieder zurück da auf Ghost of Tsushima. Habe ich wieder Bock, wieder mal zu spielen, oder? Nein, wirklich, also. Oh, ich hätte unbedingt so eine Maske noch gönnen, ey. Sonst, weiss ich auch nicht. Kann ich jetzt da zurück? Was ist da los? Alles Bastard. Ding! I'm coming for you guys. Хурдан төрлөг олъё. Аморой болоод үхтэл болгоно. Хэртэн байгаа юу? Энд харагдахгүй л байна. Сэрэмстэй бай. Ахаад учруул. Ой! Hey! Was hat mir das jetzt gebracht? Habe ich jetzt irgendetwas gewonnen oder so? Spaß. Gewonnen sicher nicht. Aber ich kann da irgendwelche Ressourcen einsammeln.
スだ。あんな鳥は初めて見た。後を追ってみよう。 Ja, wo ist denn der? Ja, schon verpasst. Oder ein Scheiß. Ah, dort. Merci. 酒井。先生、巴の消息は？つかめたが、今のお主ではかなわんな。巴を鬼とお思いですか？まあ、誤りではあるまい。あやつに恐れはない。誉れを知らぬ生まれついての人殺しだ。覚えがあります。いや、お主にはわからん。来い。いずこへ？弓の修練場、猛虎が鍛えておるらしい。巴もおるはず。巴が恐れ知らずであれば良い味方になりましょう。恐れ知らずは獣と同じ。獣では弓を得得できません。Sicher. 忘れることだ。 Ja, jetzt habe ich sie alle verloren. 何故裏切りを？持てる技を全て授けてやったのだが、恩をあだで返したゆえ罰したのだ。おつらかったでしょう。中山で捕虜が死んでおっただろう。あれは巴が殺めたものだ。初めてではなかろう。何か事情があるのやも。事情などあるものか。Sensei, wohin gehen wir? Hier. ここを登っていけ。先生は登れますか？どうしたもたもたするな。手を貸しますぞ。Hä? まずまずの出来だ。Hm. Was mache ich jetzt, wenn...
Was ist denn das Artefakt? Ah Mann. In der Nähe. Ja, no. 登る以外なかったのでは。いいよ、登れと言っただけだ。お主の鍛錬にな。やだ、日本式のものもある猛虎は離れた様子です。な。的の近くに足跡があるかもな。的などどこに。櫓のそばだ。まずまずの出来。矢が落ちたところへ行け。ほら急げ。 Gang ja schon, Mann. Mann, ey. 幾人の猛虎が稽古を積んだ人の首を的に見立てたのか。先生、猛虎です。 In Richtung von Gegner, um Kunai zu werfen. Ui, was ist passiert mit dem Speer? Oh. Hui. なかなかの腕だ。存分に休めましたか。立ちさばきを観察していたのだ。猛虎がおるとご承知でしたね。まあな。伝えなかったわけは。あれ式の敵に敗れるようでは巴には歯が立たぬからな。これは戦だとお忘れですか。戦を解かれる筋合いはない。これからも腕試しは続けるぞ。道理で巴に襲われるわけです。はは。はてさて、巴はどこへやら。探しましょう。ここに足跡が10人かそれ以上。後を追え。巴を見つけてもたじろぐな。うかうかしておったら死ぬぞ。次こそ弓をお使いに。あやつがいればな。いなかったら。お主一人で十分ではないのか。無論です。よくぞ申した。Schon außer Atem. Ja, also ich selber. Ayatsu라。民を的に弓の稽古とは。何の罪があるというのだ。え。
ノクターだ。どうしよう。どうしよう。Zeer. Атчихлаа. Oh. Hmm. Geef me die resursen. Hmm. 猛虎の中に島の女子はいたか。やはり島の者、命を下してました。どのような。先生がどうとか湯がどうとか聞こえたのはそれだけです。面目ない。外道に技を授けてしまったか。巴は猛虎を指揮していたそうです。日吉の湯の名も出したとか。よからぬことを始める気だ。酒井、お主の平日、志村やわしの教えではないな。猛虎は比類なき強敵です。倒すことを優先したまで。武士が守りてぞ。不意打ちは野党のすること。菰田を知らぬゆえ。見ずともわかるわ。地獄であったであろう。だが次の外道を育てる気はないぞ。いかにも。外道は一人で十分。巴が日吉の湯を狙っておるなら備えなければならぬ。よいな。では道場で会おう。 Verstanden. Hm. Oh.
Hm. Es gibt so viele Sachen. Ja. Wo führst du mich hin? Du absteigen. Sieh. Weißt du was? Reg mich nicht auf, G. ここだ影 Oh. Das sieht gar nicht gut aus da.俺はここだ تصرف دعواتي Ui. Mhm.
Hm. Was ist denn jetzt das Artefakt, Digi? Reg mich nicht auf, G. Ich laufe davon weg. Hm. Lecker Eisen. Ja. Hey, ich kann ja nicht mit das ganze Spiel drauf... dass ich das Zeug finde, Mann. Aha. Wow! Der ist jetzt aber heftig gewesen. 勇気を持って敵を見据えろ。巨に乗ずるは臆病の印。お許しを叔父上。Wo bist du jetzt an der Vogel? Holy! Hey, wo bin ich da gelandet? Oh! Wo ist Vögeliana?
Digi. Oh, scheiße.これで最後だ。文太を助けねば。矢が止まった。終わったぞ。家族が待っておる。ありがとうございます。もう渡ってよいぞ。Oi. Wo ist jetzt zwei Galeone?来い。Was ist ein Anführer? Kaiser für mich. Police.
影さあ。足立家の親方政子殿がおるはず。政子殿、酒井です。何者かが押し入ったか。なぎなた、足立家の女の者だな。家族を守ろうとしたのか。Zuerst mal Vorrat mitnehmen. 窓から子供を逃がそうとしたようだ。殺せ。 Ui, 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 ui. 政子殿はどこだ。答えぬか。この者どもは猛虎ではないが野党でもない。正体を調べるか。 Bist du auch ein bisschen verschrocken? 生き延びた者は馬で逃げたのやもな。馬屋を調べよう。争いの後だ。馬屋は空だ。誰かが奪ったか。乾いた血。蹄の後、逃げた者がいたのか。追ってみよう。足跡、追っ手がいたようだ。旧兵に狙われたのか。この乗り手、巧みに矢を避けておる。馬のむくろ、これは足立家の馬だな。死んで数日。政子殿、私です。お主は堺家の Korrekt. 菰田の生き残りはおらぬと聞いていたが、夫は武名に恥じぬ見事なお働きでしたが、討ち死によ。さようか。なぜここへ？叔父上が囚われの身に。手を結びましょう。私は叔父上を、そちらは敵を。足立家はもう終わりだ。対馬の者が手にかけおった。裏切り。己を守る侍をなぜ。それはこれから突き止める。助太刀いたす。いらぬ。我らの争いに余計な首を突っ込むな。対馬の武家は相見たがい。私も残された者の痛みは知っております。お主まで死んでは申し訳が立たぬ。死にませぬ。ついてこい。おい。
かけろ影。親方に賊がおりました。生き残りを探しておったのであろうな。夫が息子らと菰田へ出立した夜のこと。刺客どもが来たのだ。子供や孫らを姉に託し、二人の息子の嫁らと共に戦ったのだが、多勢に無勢。私だけが生き延びた。さながら菰田の戦。私の戦は終わっておらぬ。皆をここに埋めた。一族の眠る場所で。必死に助けようとしたが、皆死角から逃げきれず道端で切り殺された。姉も孫すらも、赤子もいたのだ。まだ生まれたばかりの母と子と、私がこの手で埋めたのだ。あるまじきことです。姉も亡き夫と共に眠りたいはず、北の地で。なれど今は足立の墓に。Aha. Nein, warte, jetzt kommen wir jetzt ein Kack-Artefakt. Oi, こっちだ。 Ja, einen Moment bitte. Ist das das Artefakt gewesen? Oder?来い。これから黄金寺へ向かう。走れ影。お一人残されるとは。一人ではない。刺客が生きておる。Ah. 視覚に見覚えは。ない。よその百姓だろう。百姓が武士の館を襲うとは。ただの賊ではなかった。何者かが我が領地を狙ったもの。お主一人で行ってくれ。草原という僧を探し、足立家の顛末を伝えてほしい。どういうおつもりですか。やもめの頼みは聞け。草原と話したら甲冑師を見つけろ。修繕を頼んだ鎧がある。お主にくれてやろう。かたじけない。では私は寺の裏口で待っておる。 Verstand, Frischluss. Ah, das ist der goldene Tempel, hä? 酒井様、私のよ私ならばあなたの弓の力を引き出せます。それは頼もしい。ぜひ見てくれ。もったいないお言葉。では素材をお持ちくださいませ。その後は私が。 Ist gut. Mach ich. Nicht? 天下無双の弓ですよ。少しでもお役に立てたでしょうか。 Hoi. Willst du mir etwas sagen? Ist das der Sogen? 住職殿か。その実は下男と何ら変わりませんよ。私は純真と申します。この寺が民の助けになればと。広めておこう。寺まで赴けない者は有明の野営へ。少ないですが食べ物も備えました。ありがたい。時に僧を探しておってな。草原という名だ。境内を吐いておるはずです。かたじけない。民を頼むぞ。Arigato gozaimasu. Sagt mal so, oder? 酒井様。 Was? Hast du ein Geschenk für mich? 無事であったか。長尾家の下男の権次郎と言ったな。長尾殿のことは無念であった。
俺のようなもののことを覚えててくださったんですね。あなたのおかげで大勢が助かってます。戦はまだ始まったばかりだぞ。だから俺もお手伝いしたいんです。みんなで使えそうなものを集めました。どうぞお受け取りください。これは助かるな。皆に礼を伝えてくれ。他に役に立ちそうなものがあれば、あなたの立ち寄りそうなところに置いておきますね。対馬をどうぞお守りください。Oh. Oh. Oh yeah. Nigel.酒井様、困ご無事で。っておる様子だが何があった？北の集落でひどいいさかいがありまして、族と猛虎が殺し合ってたんです。そやつらが揉めようと止める道理はないが、民が巻き込まれるのは避けたい。お主は逃げよう。俺が見てこよう。 Was willst du? お言いつけ通り、街道を避けてここまで参りました。お主も無事でよかった。息子も怪我はないな。父よりも立派な子です。あなた様に助けていただいたこと忘れません。達者で暮らせ。さらばだ。木のまま逃げてきた連中ですが、あなた様の助けになりたいと言ってます。ほらな、言ったろう。望みはあるんだよ。Bonjour. 草原か。さようで。酒井と申す。お侍。何用で？政子殿からことづてだ。足立家の親方が襲われて、他の者は死んだと。猛虎が？いや、裏切りだそうだ。おいたわしや。戦支度をした奴らが寺に来なかったか？そのような覚えは。勤めに忙しくしておりますゆえ。政子様ならば喜んでこの寺にかくまいましょう。手間を取らせたな。めっそうもない。甲冑師を探すか。Ist gut, so, gell? Nachher will ich kurz beten, weißt du, als Samurai, Ehrenwerte und so. Aber hey, ist schon gut. Samurai, der Vorräte klaut. どんな鎧でも結構です。政子殿の使いだ。お主が足立家の鎧を直しておると聞いた。さようです。誠に素晴らしい鎧でございました。取ってまいります。よくお似合いでございますよ。島に2つとないものです。大事になさってください。もしもお気に召さないことがあればいつでも直しましょう。その際は素材をお持ちください。助かった。鎧を仕立て直しましょうか。ああ、素材を十分にお持ちでないようですね。
Oh, das ist aber echt geil. Wirklich, wenn man sie so... Das sieht geil aus.また頼むぞ。 Merci vielmal. 陰ながらご分をお祈りしてます。 Was ist der? Wahrscheinlich 価値を Waffen. 鍛えて差し上げましょうか。坂井家に伝わる宝刀、素晴らしい一品です。見ただけでわかるのか。私には刀の顔がわかるのです。人と同じくそれぞれ違うのですよ。坂井様、素材をお持ちくだされば喜んでその宝刀を鍛えて差し上げましょう。Sieht leider nicht. 鉄すら切れるでしょう。酒井様、十分な素材をお持ちください。 Merci. これで我らも安全です。 So. Würde ich mal an dieser Stelle wieder mal sagen. Merci fürs Vorbeischauen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Liken und abonnieren nicht vergessen. Ciao zusammen.